この携帯の中に自分がアップロードした写真が埋め込まれました。フレームっていう風にすると自分の写真がこのフレームに入ります。こんにちは、旅するウェブデザイナーみきみきです。私についてはこちらをご覧ください。こちらの動画はオンラインプログラミングスクールテックアカデミーと国内最速のレンタルサーバーコノハウィングの提供でお送りしていきます。ウェブデザイナーを目指す人向けのイラストレーター講座は概要欄からチェックしてみてください。本日のテーマはキャンバーを使ってモックアップを作ってみようというテーマでお送りしていきます。モックアップって何かっていうと、すでにある写真に自分の写真を合成することです。で、モックアップ機能を使うと自分の写真だったり作品を簡単にポスター風だったりとか、あとは携帯の画面にできたりとか、パソコンの画面に設定できたり、すごくね応用が効くんです。で、簡単にモックアップが作れるサイトは以前こちらの動画でご紹介したんですけれども、今回ですね、無料で使えるデザインソフトキャンバでもモックアップが簡単に作れるようになったんです。今日はこの機能について詳しくご紹介していきます。はい、それではご紹介していきます。まずですね、キャンバを開きます。そこから作りたいデザインを選んでいきましょう。上のテンプレートから、今日はインスタグラム投稿っていう風にしていきましょう。正方形で作っていきたいと思います。で、からのインスタグラム投稿作成っていう風に押すと、はい、デザインが何もない状態で開くことができます。で、ここにですね、写真を入れていくんですけれども、まずですね、写真を用意します。はい、自分のパソコンにある写真っていうのをここですね、この左側のところにポンと投げてあげると、はい、写真がアップロードされます。またですね、ここにアップロードっていうのがあるので、これメディアをアップロードして、自分のデバイスから写真を選択してアップロードするのでも大丈夫です。で、アップロードした写真をクリックしてあげると写真を配置することができます。で、これをですね、モックアップにするやり方です。で、まず写真を選択してあげて、エフェクトっていうのがあります。これない場合ですね、一回選択外してみましょう。選択外してもう一回写真を押すとエフェクト出てくると思います。で、このエフェクトっていうのを押すと、ここで背景を切り取りをすることができたりするんですけども、ここにですね、スマートモックアップっていうのが追加されました。これを見ていきましょう。すべてを表示っていう風にしてあげます。そうするとですね、今人気のカテゴリーとしてスマートフォンだったりラップトップ、パソコンですね、だったりグリーティングカード、フレームっていうのが用意されています。で、例えばですね、スマートフォン2にしていきます。そうするとですね、この携帯の中に自分がアップロードした写真が埋め込まれました。もう簡単ですね。で、ラップトップ5っていうのにしていきます。そうするとパソコンの中に自分の写真が配置されました。グリーティングカードってすると、こういう感じで自分の写真がグリーティングカードに入りました。フレームっていう風にすると自分の写真がこのフレームに入ります。で、これすごく便利です。こういう感じで簡単にモックアップを作ることができます。手いらないなっていう時は、この写真だけを選んであげると、こんな感じでですね、 iPhone の中に自分の写真を入れ込むことができます。あとビジネスカードですね、こういうふうに角度を変えたりとか向きを少し変えたりするのって Photoshop とかでもできるんですけど、ちょっと大変だったりするので、こういう時にこのモックアップ機能すごく役に立ちます。自分が作った名刺とかもこういうふうにここに入れ込んであげるだけで簡単におしゃれに作成することができます。こういうお花の写真をつけてエフェクトっていう風にして本みたいにすることもできます。こんな感じで本のようにね、することもできます。あとね、すごく面白いのがこの T シャツにできたりもするんですね。こんな感じで女性の T シャツに自分の写真をプリントすることもできるんです。さらにですね、トレーナーにすることもできたりとか、すごくね、応用が効きます。グッズ作ってみたいなっていう時とかにすごく使えますね。あとはね、マグカップもあったりします。はい、テクの適用ってすると適用することができます。写真にフレームだったりシャドウを追加することもできるんですね。一回これちょっと消しますね。もう一回写真を追加します。このもう一回スペインのサグラダファミリアの写真にしていきます。エフェクトっていう風にしてあげて、で、下の方にですね、フレームとシャドウっていうのがあります。これもね、追加されました。で、まずフレームっていうのを選択します。で、これ画像にフレームを追加するっていう風な効果をつけることができるんですけども、これ接続ってしますね。そうするとフレームっていうのが追加されました。で、全てを表示っていう風にしてあげると、ラップトップだったり電話だったり、これは先ほどもあったんですけども、これポラロイド風にできたりとか、縁をつけることができます。はい、ゴールドだったりとか、ちょっと今時っぽい感じとかですね、フレームをつけることができます。
一回戻ってあげて、次シャドウですね、数を影付けにすることができます。これも接続してみます。で一回これコマンド Z で戻ります。そうするとですね、シャドウというのが追加されました。で全てを表示ってしてあげると、グローってするとこの写真に影をつけることができます。簡単に立体感をつけることができます。もう一回選択してあげて、エフェクト、シャドウですね、グロー。でここちょっと影の具合を調整したいなっていう時は、もう一回押してあげると透明度を調整したりとか、ぼかしの加減っていうのも調整することができます。あと影の色っていうのも黒じゃなくてもうちょっと薄いグレーにしたいなとか、そういったこともできます。こんな感じでね、サイズを、影のサイズを大きくしたり小さくしたり、少しナチュラルな感じにしたりとか、ぼかしの影なんかも細かく設定できます。そういうふうにドロップだったりとか傾きをねちょっとずつ調整することができます。でこれカーブですね、あったりページめくりだったりとか、バックドロップということで影の感じをね調整することができます。これ適用ってすると、はい、適用することができます。あとはですね、この写真を選択してエフェクトって押してあげるといろんな効果があります。ピクセレートっていうことで、写真をピクセル加工にちょっとねモザイクっぽい感じにすることができたりとか、あとはスライスっていうことで写真をスライスにしたりとか、ギザギザっとした加工にすることもできます。こういうのもね追加されたので、ぜひやってみてください。その他にもモックアップのやり方として、ここに素材にしてあげて、ここで iPhone っていう風に検索していきます。でここでですね、 iPhone の画像を選択してあげて、雲マークがあります。例えば写真を選択してポンとこの携帯の中に投げてあげると、簡単にモックアップを作ることができます。で画像を投げ込めるのはこの雲のマークがついてるやつだけです。これですね、ここに空の絵と草原があると思うんですけども、このイラストはある素材のみ写真を配置することができます。こういうもののみパッと投げると配置することができます。この携帯の素材だと、ここは雲のマークないので写真は投げ込むことができません。こういう風にしてあげると、はい、写真ね入りません。この無雲がある素材のみモックアップを作ることができます。このモックアップを使うと、自分の写真だったりとか作品をおしゃれにレイアウトすることができるので、ぜひですね皆さんも使ってみてください。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。本日はキャンバで作るモックアップの作り方についてご紹介していきました。こちらの動画が参考だったら、いいねボタンとチャンネル登録お願いします。ミキミキウェブスクールに入学をしていただき、一緒にスキルアップをしていきましょう。こちらの動画はオンラインプログラミングスクールテックアカデミーと、国内最速のレンタルサーバーボノハウィークの提供でお借りしていきました。また次の動画でお会いしましょう。